こんにちは。それでは今日は実際にエスケープエアーと R3 ですね、ジャイアントの2016年モデル、主力のクロスバイクになってきますので、こちらがどのように違うかというのを具体的に見ていきたいと思います。まずですね、何が違うか分かりやすく言うとですね、エアーがシマノのアルタスでシフトレバーやフロントディレイラー、リアディレイラーを揃えているのに対しまして、 R3 はシマノではあるんですけれども、アルタスを使っているのはリアディレイラーの部分だけ、あとフロントディレイラーやシフトレバーはアルタスではありません。そしてですね、エアーがフロントギアクランクが2枚、34丁と46丁のビストルのギアクランクを使っているのに対しまして、 R3 はパワーホイールの28丁、38丁、48丁の3枚のギアクランクが使われています。そしてですね、リアディレイラーはアルタスが使っているということで、両方アルタスを使っているということでご紹介しましたけれども、エアーが9枚、11丁から38丁までの9枚のギアを使っているのに対しまして、 R3 は11丁から32丁までの8枚のギアを使っているので、エアーは 2×9 の18段切り替え、そしてこちらは 3×8 の24段切り替えということになります。そしてですね、同じように見えますけどサドルですね、スポーツ SL とコンフォートライドということで、こちらはスポーティーな、ちょっとシャープなサドルがついているのに対しまして、こちらはちょっとお尻に優しい、ちょっと大きめのサドルがついています。ホイールですね、こちら、エアーは、20本のスポークのホイールが前後ついているのに対しまして、 R3 はこちらが、フロントが24本、リアが28本のホイールが使われています。こちらが重さの違いで出てくるところですね。大雑把に見ると違いというのはこういうところですね。やっぱり、セットが違う、ギアの枚数が違う。では同じところというのはどこなんでしょうか。それはフレームですね。エスケープの特徴的な上が平らで縦長から横長に変化していく、このフレームは同じものが使われてますし、タイヤですね、 700×28C、道路に優しい、道路が走りやすいタイヤですね、こちらフレンチのロングバルブが使われています。こういったところは同じものですね。あと V ブレーキ、この V ブレーキのセットも同じものです。このように違うところと同じところっていうのをご紹介してきましたけれども、エアーが定価ベースで7万円、こちらが5万5000円ですね。R3 5万5000円っていうのは他のメーカーで、例えば5万5000円の同じラインで見ればシフトレバーがシマノでなかったりとか、しますので、まあ、そういったところでメンテナンスがすごいしづらいなっていうモデル仕上がってくる場合が多いんですけど、やはりこういった価格帯の中でもしっかりシマノを使って、メンテナンスもしやすい R3 というのは、そういったところが日本一売れるクロスバイクであるというところだと思います。エアーはやはりですね、 R3 からパーツランクアップさせてますので、その差に納得できるんであればエアに乗っていた方がやはりパーツがいい分ですね、後々のメンテナンスにはいいのかなというふうに思いました。以上、エアーと R3 の違いを見ていきました。